85センチ 88.5 キログラム K1 グランプリ96第3位武蔵。若々しいこの武蔵の表情、当時24歳。89センチ 98.4 キログラム K1 グランプリ93覇者ブランコシカティック。伝説の拳復活です、ブランコシカテック。さあ松井さん、はい、一度は引退してるんですよね、この時点でね。そうですね、94年の、レジェンドで放送戦を最後に引退しましたよね。2年と3ヶ月ぶりになるんですか。そうなりますよね。まあこの人にとってやっぱり年齢関係ないですからね。当時42ですからね。はい、その一度リングを離れ再び戻ってきた、何か背景あったんですか。まあまだ俺はやれるってとこだと思うんですけどね。いきなりの挨拶代わりに後ろ回しです。シカティック選手後ろ回しが得意なんですよね。はい、右のパンチのねイメージすごくあるんですけども、この選手は後ろ回し蹴りとか器用な足技も使うんですよね。そうですね。髪の毛も刈り込んできて精悍さ増してますしね。目ですよね、彼のね。鋭い目っていうのはね、はい、対戦相手はビビりますよね。そうでしょうね。まあ目で殺すというかね、視察戦においても負けない、こういった強い目をしてますね。まあ、クロアチアでね内戦を経験してますからね。そうですね。しかしこの試合感というのがね、はい、ちょっと心配されるでしょうね。まあでもシカティック選手にとってはねあんまり関係ないですね。ああ、そういうもんですか。やっぱり常識で測れない部分ありますんで。確かにね。1ラウンドも戦えばリズムが取れるんじゃないですかね。なるほどね。普通の人の常識では測れない選手なんですね。そうですね。やっぱりホース選手が40歳でねグランプリを、引退しましたけども、はい、シカティック選手まだまだできそうですからね。そうですね。さあそのブランコシカティック、この2人の年齢差は18歳という年齢差があります。まあいわゆる大人と子供の年齢差があるわけなんですがね。まあ肉体的にもちょっとね差がある感じしますけどね。ですから先ほどのコールを聞きますと約10キロですよね、体重差が。88.5、98.4 ですから約10キロの差がありますね。そうですね。武蔵選手もホース選手と同じように、はい、体重軽かったんですけども、徐々に上げてるってところですよね。そうですね。ただ当時の武蔵の背景はですね、はい、少し負けが込んできまして、はい、壁かなという時期でしたね。そうですね。96年ですね、初めてグランプリに出て、はい、3位になったんですけどね、その後なかなかね、はい、勝てなくて、世界の壁にぶつかっている感じですよね。今シカティック選手の右膝切り良かったですね。そうですね。武蔵選手もねカウンターを今結構取ってるんですけども、シカティック選手全く通用しないっていうね。そんな感じですよね。感じしますね。で体も強いんでしょ。体もそうですよね。他のファイターに言わせるとシカティック選手は天才だって言いますけどね、はい、だから体の強さプラスねなんていうんですかね、当て感っていうんですかね、はい、それがすごく高いんですよね。さあ武蔵とそのシカティックの一戦となっています。後ろ回し、会長がどっとどよめきました。武蔵選手はもっと蹴りをね出していきたいところですよね。打ち合うとねやっぱりブランコシカティック選手のパワーに負けちゃいますから。そうですね。ちょっとクリンチでね今逃げるのが精一杯かなっていうね。さあ第1ラウンド終了。当時久々に見た伝説の拳はいかがでしたか。いや全く変わんないなと思いましたね。すごい選手ですね。圧力のかけ方はねやっぱり超一流ですよね。相手が下がったところに右の拳を叩き込むっていうね、そういうスタイル変わってないですよね。一度引退してタイガージムを設立して96開幕では弟子のミルコタイガーがデビューという、はい、ということはミルコタイガーともスパーリングをこなしていたんですかね。そうだと思いますけどね。話はちょっと覚えてないんですけども、さあ今回も横浜アリーナ超満員のお客さんで膨れ上がっています。これだけお客さん入るとまた圧巻ですね。
まあね、チャンピオンたちが集まってますからね、これだけ入っても当然だと思いますよね。さあ第2ラウンドに入ります。さあ武蔵左側、右側はブランコ・シカテック。ちょっと武蔵選手ね、どう戦えばいいのかっていうところが徹底してない気がしますよね。そうですか。ローキックでどんどん攻めていくのか、まあどちらにしてもこう下がりながらでね、クリンチみたいなの多くなってきてますからね。プレッシャーが強いんでしょうかね。そうです。まあいかにね、パンチを避けて蹴りを当てていくかっていうね、ことをすごく考えてたと思うんですけどね。一発もらうとやばいぞという気持ちでしょうかね。今みたいにね、ショートのアッパーでもね、かなりのパワーあると思いましてね。どうしてもこのクリンチのシーンが多いですね。そうですね。やっぱり右のパンチを避けてっていうね、そういう意識が高いんでしょうね。なるほどね。今みたいに左のミドルをね、どんどん蹴っていくのが有効だと思うんですよね。なかなかでもね、対峙するとね、威圧感とかパワーとかあるんでしょうね。今ワンツーをね武蔵選手当ててきましたけど、軽く顎の方に当たってるんですけど、本当にびくともしないですよね。なるほどね。岩みたいですよね、シカティク選手は。ちょっと自らバランスを崩しましたね。まあやっぱり右のパンチをねすごく警戒してるんで、なんていうんですかね、あまり前に体重を入れながら蹴れないんですよね。なるほどね。さあこのシカティックのプレッシャーかなりすごそうです。アッパー左右ダウンだ。伝説の拳が復活だ。すごい。打ち合っちゃダメなんですよね。さあシカテック最初のダウンシーンを、さあ今度はどうだ。ちょっと危ないですね。危ないですね。クリンチで今逃げてますけど、ちょっと逃げきれない感じもありますよね。もうこれが精一杯なんでしょうかね。前に出ます。そのプレッシャー、この圧力がかなりすごそうです。シカティック選手もね、蹴り技も交えながらパンチ打ってるんで、そこら辺で武蔵選手が戸惑ってますよね。今右のパンチ当てましたけど、あんまり効いてないですよね。効いてないんでしょうかね。岩と戦ってる感じだと思いますよ。いかんと申しが、これは何か何ですか。何に対してローが入ったんですかね。それについて注意しろみたいなことじゃないですかね。もうレフェリーもビビっちゃいますよね。そうですね。このシカティックに言われてはね、後ろ回しだ。武蔵のいいところが見られません。武蔵も蹴っていきたいんでしょうが、なかなかやはり蹴り出したらカウンターのパンチをもらうっていうね、ことですよね。なるほどね。だからお客さんとしてはなんで行かないんだっていうね、感じだと思うんですけど、行けないんですよね。なるほどね。行きたくても行けないんですね。行ったらどうなるかねってことですよね。当然リングに上がれば勝ちたいという気持ちが先に立ちますから、さあそのシーンですね。この最初のダウンシーン、これからこの左、そして右、この左がちょっと効いてる感じですよね。この右アッパーとこの後の左、これ左ですかね。こっちのが効いてる感じしますよね。さあダウンシーンが生まれた、ダウンを奪われたこの武蔵。逆にシカテックの方は威風堂々という感じでしょうか。かなりの汗の量です。さあ第3ラウンドに入ります。シカテック出てきますかね。変わらないんじゃないですかね。武蔵選手もパンチからローっていうね、ちょっと、吹っ切れた感じで今やってますよね。これでいいと思うんですけどね。なるほどね。ただこうなると KO される可能性っていうのは高くなってくるんですよね。
それを覚悟で前に出ますか武蔵。さあ後ろ回しを放っていきます。ね、後ろ回しがね結構ポイントになって嫌なんですよね。はあ、なるほどね。前に出た時に蹴りきますから、で自分の蹴りがちょっと当たりにくくなってくるんですよね。なるほど。さあローキックを、これですよね、これをもうちょっと序盤から出したかったんですけど、さあセコンドからも右ステップだという指示が飛んでいます。さあ飛び込んでいったブランコシカテック。このラウンドね、武蔵選手動きがすごくいいですよね。やっぱりダウン喫したことでこれ勝負に行かなきゃあかんと、そういうところで今、どんどんいってますよね。そうですね。さあローキックを出していく。ただ何度も言うようですけど、こうなると起用される可能性というのが一気に上がりますので、なるほどね、そのあたりですね。しっかり肘がね出てしまいました。ここは注意されます。画面に入ってしまいましたね。逆に言うとシカテキ選手はそれだけこう、焦ってるわけじゃないですけど、イライラしてるっていうのはあるかもしれないですね。こういうシーンが随所に見受けられます。さあ少し苛立ちを隠せないかブランコシカテック。そうですね、今みたいに接近してね、拳ガンガンぶつけてますけど、やっぱちょっとイライラしてるんでしょうね。そうですね。意外と崩せないなと思ってるのかもしれないですけどね。さあ左のミドルです。ああいうそうですね、左ミドルとやっぱり右ローですよね。これをどんどん出していきたいんですよね。さあシカテック少し苛立っているんでしょうか。シカテック選手ボディ狙いになってきましたね。そうですね。武蔵はローを蹴りたいところです。ちょっとバッティングですか。バッティングが今まともに当たりましたね。これはちょっと今のは痛いと思いますね。今ごっつんとサポートしましたから、ちょっとかわいそうですね。そうですね。さあドクターのチェックが入ります。マウスピースも開き出してましたね。カウンターのですねバッティングでしたから、これはちょっと脳震盪起こってる。そうですね。かなり痛そうです。ちょっと武蔵選手がねペースつかみ始めたんで、このアクシデントっていうのがなんか影響したら嫌ですよね。そうですよね。ゴツンという音がしましたからね、かなりの衝撃かと思います。シカテックも鼻ですね。同じように当たったんです。出血ですかね。鼻血ではないんですが裂傷でしょうかね。さあそのシーンをちょっと見てみましょうか。ここですね。なるほどね。ちょっと武蔵選手が手巻き込むようにしちゃったのもありますけどね。でもそれは事故ですからね。さあ武蔵の方も回復したようです。せっかくね武蔵選手いいリズムで来てましたからね、ここは痛いですね。そうですね。さあ試合は再開だ。ちょっとクリンチでね勢いになってきましたよね。そうですよね。さあシカテックが出る。左ミドルですよね。相手が突っ込んできたら右のカウンターを打つっていうね、これでいいと思いますけどね。さあ後ろ回しで飛び込むシカテック。しかしこういうシーンです。クリンチ。ちょっとなぜかシカティク選手が焦ってるイメージありますよね。そうですよね。なんかスタミナの問題なのか、それとも早く仕留めたいっていうね、それ焦りなのか。眉のあたりですかね。そうですね。さて第4ラウンドです。武蔵選手にとってここから勝負ですよね。そうですね。さあ左のミドルを出していったのがシカテック。ローを出したい武蔵。武蔵パンチいってますけどね、蹴りでいった方がいいと思うんですけどね。さあボディを打ちに行きましたのは武蔵です。ブランコシカティック選手がね武蔵選手のパンチ倒れるとはねなかなか思えないんでね。
となるとやはり下半身からということになってくるんでしょうかね。まあ、もしくはハイキックですよね。ハイキックね、なるほど。共に決定打はまだないか。そうですね、今みたいに左ミドルですよね。入ってきたらもうクリンチに逃げるっていうのももう多分最初からそういう作戦だと思うんですよね。本当は膝切りとか合わせたいんですけども、でも合わせに行ってねパンチもらったらもうそれで終わりですからね。この辺りが非常に難しいところ、プレッシャーをかけ始めました。再びかけ始めたシュカデック。ただね今クリンチでね、逃げてる感じになっちゃいますからね。これででもちょっとシュカデック選手がね苛立ってきてますから、スケール隙はねたくさんあるんですけどね。これが作戦なのかもしれないですけどね。イライラさせといて。打球が右だ。あれはもらっちゃダメなんですよね。武蔵さん立てるか。ダメでしょうね。ダメだ。伝説の拳すごい。クリンチでねいつもあれで逃げてたんですけど、それに合わせましたよね、シュカティック選手がね。そうですね。ダッキングで逃げようとしたそのタイミングに合わせましたよね。そこがやっぱりシュカティック選手が天才と言われるゆえんですよね。2年と3ヶ月ぶりというのは全く関係なかったようです。シュカテックには全く関係なかったかのように豪快な KO 勝ち。現場でご覧になってどういう印象を受けましたか。いや驚きましたよ。これですよね。テンプルのあたりだと思うんですけど、これ一発もらったらね、今ねダッキングでクリンチにまた逃げようとしたんですけどね、その流れに合わせてね、合わせていきましたよね。そうですね。あれは狙った一打だったんでしょうかね。狙ってるんですよね、間違いなく。動きに合わせてますからね。なるほどね。少し試合の最中は苛立ちも隠せなかったところはあったんですが、動きを読んだんでしょうね。当たると強いなというね、伝説の拳と言われるだけありますよね。オースト選手もあれ一撃でね KO されちゃうわけですから。そうですね。どうですか、このシュカデックまたグランプリ出てくるのかなっていう感じしたんですか。そこまではなかったですけどね。やっぱり強いなっていう再認識はすごくありましたよね。伝説の拳を持つこのブランコ・シュカテック、若武者超新星武蔵を下しました。やっぱりねバッティングですよ。ちょっと流れがねだったような気がしますけどね。残念ながら武蔵このシュカテックの牙城を崩すことはできませんでした。シュカテック激勝です。